アメリカ NASA の宇宙ロケットセンターで行われるスペースキャンプに参加する中学生が藤枝市長を表敬訪問しました。北村昌平市長を訪問したのは藤枝市立青島中学校と花市中学校の生徒らで、北村市長は宇宙に夢を育むことが大事、学んできたことをみんなに伝えてと激励しました。生徒は宇宙飛行士の訓練シミュレーターを体験したり、宇宙服を着用したりするということです。これからの自分の人生に大きく関係してくると思うので、頑張っていきたいと思います。ロケットについてたくさん学んで、それを自分の将来に生かすのはもちろん、いろんな人に宇宙のことに魅力について広めて、宇宙好きをもっと増やしたいです。2人は来月3日に出発し、14日に帰国するということです。